16波使えるんでしょうかね。僕なんかニュートリノでデバイス作りたいんですかね。ニュートリノに質量があるということは発電可能ということでありまして、なんか太陽光パネルみたいなのでキャッチして、それを微弱な電気に変える、それで何かに使うんじゃないかと思いますけどね。大体ああいう超新星爆発とかでできた粒子に質量がないわけないと僕は思いますよ。超新星爆発なんかめちゃめちゃ強いエネルギーなんだからね。星というのは最後にあの自分の重力に耐えきれなくなって超新星爆発を起こすんですけど、それだけのエネルギーがかかってるんだから、エネルギーを持って質量がないわけがないです。そのエネルギーの振動がニュートリノになってるんですよ。だからニュートリノも粒とはいえあれ波動なんですよね。一瞬だって素粒子物理で一番小さい素粒子はストリングセオリーって、波のように波打ってる、糸のように波打ってるんだ結局。だから波なんですよ結局。ということで重力はだからエネルギーを持っているんですよね。ということなんで、16波を捉えるって言っても16波を捉えてどうするんだって、まあ科学サイエンス的にはいいですけど、東芝の電子銃がありましたね。東芝って書いてあります。電子銃かわかりませんけど、加速器、僕ちょっとニュートリノの勉強しましたけどね、あの BKEK の KEK っていう高エネルギー加速研究機構つくばにありますけど、あそこでも加速器で陽電子っていうのを回すんです。ぐるぐる加速させるんですよ、陽電子を。陽電子は何から作るか僕はよくわかりませんけど、陽電子を加速器でぐわーって加速させてエネルギーを持たせて、それでアルミニウムのターゲットっていうのがあるんですよね。ターゲットはアルミニウムなんですけど、ターゲットはそれなんでアルミニウムか僕はよくわかりません。その陽電子をアルミニウムのターゲットにぶち当てるんですよ。そうするとパイ中間子っていうのが出るんですよ。パイ中間子、なんでパイ中間子、アルミニウムに陽電子をぶつけるとパイ中間子ができるのか僕はよくわかりませんけど、パイ中間子ができるんですよ筑波で。それを上岡、富山かどっかの上岡でまで、あのゴルゴ13のようにもう狙い定めさせて、上岡でまで陽電子パイ中間子をぶっ飛ばすんですよ。するとパイ中間子がなんか崩壊かなんかして、ニュートリノ、ミューニュートリノと電子ニュートリノとなんとかタウニュートリノかなんかに変わりまして、それをあの神尾関係で検出するというね。それ神尾関で神尾関で K2K って言うらしいです。 K に2って 2って書いて K2K 実験って言うらしいですけど、2は2の2です。何なん M かの2の K2K 実験って言うらしいですけどね。それでニュートリノの振動を発見したというわけなんです。ニュートリノの振動を、ニュートリノの振動がなんで質量を持つことにつながるかっていうのは僕は今はあまり説明できませんけど、それでニュートリノの振動になったと、ニュートリノの質量になったということがあるで、だからあれは日本の実験で分かったということなんですよ。日本で分かったという。だから戸塚先生っていうね、偉大な先生がいたという、ね、戸塚先生はブログをやってくれてたんだ。最後の最後で僕を多分知っていたと思いますからね。戸塚先生はブログをやっていて、戸塚先生はガンで亡くなったというね。NHK で特集でやってましたけどね、ガンで亡くなった戸塚先生が変わったということなんですけど、まあ小柴先生は超新星のニュートリノを発見した、
ニュートリノ自体なんかフェルミかなんかが予想したんじゃないですか。わかりませんけどね、その辺のことは。エンディコフェルミ、シカゴパイルでおなじみのエンディコ。まあこれだけ話すのもどうかな。今日は小さい印刷でエンタングルメントエントロフェエンタングルメントクォンタムエンタングルメント量子もつれをやりましたけどね、量子もつれで量子コンピューターを作っている。まあこれけどね、ファインマン博士も予言した量子コンピューターでございます、ということでございますね。量子コンピューターでございますけど、ということでございますね、ということでございます。次は一体何になるのでしょうか、わかりませんけど。おっと、ここの働いてる人がいます、働いてる人がいます。こういう仕事も、あ、土木、僕も創業に失敗したらこっちの方でお世話になるかもしれません。創業に失敗する。今日はなんかマクドナルドになんかあのどれかのお母さんみたいな人がいますけど来てましたよね。まあ僕はマクドナルドの社員でも何でもないですけど、昔マックで働いていたアルバイトの人はマックに来てベラベラ話してほしいですね。それが教育になるというね。